願いします。お願いします。皆さん、はい、何でしょうか。野球ってめちゃくちゃ面白いんですよ。お、僕ね、あの小中高ずっとサッカーやってたんですよ。だからちょっと野球敬遠してるとこあったんですよ。で、逆に相方はずっと野球やってたんですよね。で、野球面白い面白いって僕に言ってくるんですよ、うん、ほんまにそんなものに勝つ。この間1試合初めて、うん、人生で初めて1試合見たんですよ。野球、うん、面白いです。ありがとうございます。嬉しいです。これはもう女性の方とかも多いですし、あ、そうですね、男性でも野球ちゃんと見たことない、うん、最近テレビでもね1試合なかなかやってないですから、あ、まあね、見たことないよっていう人もいるかもしれない、うん、1回で今日帰ってすぐ1試合見てほしい。野球面白いです。本当面白いですよ。本当に面白いですよ。もう手叩いて笑ったもんな。ええ、あの僕見たやつがね、昼の昼のやつやったんですけども、あ、デイゲームね。もう昼間から大人がですよ、うん、同じような長袖長ズボンの服着せられて、ユニフォームな、ほんで大きい広場に集められてね、球場ね、あれね、ほんでもう投げては打って打っては走ってっつって、うん、仕事旋回、それが仕事やねん。プロ野球選手の仕事やねん。家族泣いてるわ、喜んでるわ。めちゃめちゃモテてんだよあの人ら。でもっとおもろいのがね、投げる係の人おるんですよ、ピッチャーね。もうその人の球がめちゃくちゃ速いんですよ。めちゃくちゃ速いんですよ、はい、めちゃくちゃ速いんですよ。速すぎて一回おもろいんですよ。おもろないですよ。でもそれと何回か投げるんですよ。何回か投げてたら前の人にボールが当たったんですよ。あ、デッドボールね、これ、ね、ほんならこの人がめちゃくちゃ怒って、もうその投げる係の人にうわー行くんすけど、うん、そんなとこ立ってるからやないかよ。そこでええねん、届かへんで、野球出てへんで、バッターの仕事やね、あれが。で、その球を、もうやめてへんから。係の人がおるんですけども。係っていうのやめてほんで。その人はね、言いたいこと山ほどあって、もう一人だけ、すごい鎧みたいなのまとってね。プロテクターね。ほんで、なん、あれなんや、立ってんの、あれ、後ろ立って、あれもうな、あれ、お兄ちゃんやんな、なんか同じような格好して、ね。審判な、あれ。同じマスクしてるじゃん、あれ兄弟ちゃうから。あ、そうなん。関係ないから。もう言いたいこと山ほどあるんです。言いたいこと山ほどあるんですけども、今日はこれだけ言わせてください。立たんかい。それでええねんって。座ってええねん。キャッチャー座るのが仕事やねん、あれ。何やねんお前、野球バカにしたいだけやんけ。ちょっとほんまに面白いなと思ってんねん。見てほしい皆さんにも。じゃあ言わせてもらうけど、サッカーおもろいな。お、見てくれと。サッカー見たんすよ、おもろいっすよね、あれ。サッカーおもろいっすよ。あれなんか一人だけ真ん中にあの黒のなんか服着させられた、審判、あ、審判でよく、うん、あれ、あれがね、なんか走り回ってボールももらえる、一生懸命走り回って仲間入れたんかい。同じこと思ってた。思ってた。じゃやってたやん。サッカーやってた人やんか、お前は。15年やってた。15年やってた。なんで言えんのそんなこと。それ言ったらさ、あの一番後ろでさ、夏場でもあの長袖に手袋はめてるおっさんいんの分かる？ゴールキーパーやろ。あ、そうだ、ゴールキーパー。いや、あいつだけ手でボール触っていいんですよ、うん、手でボール触っていいスポーツやりたかったんやったら、うん、初めからバスケせんかよ。それはええやん。さ、いいやんか、そのポジションは。やってた人が言うなよ、おい。やってたし、うん、ゴールキーパーやってたし。キーパーやったんかい。ほな、なんで言えんねん、そんなこと。試合中にね、選手同士がぶつかって一人がこけるんですよ。出てくるな。ほんならこいつがもう痛い痛い痛いっつって、もう周りから見てたらそんなにかっていうぐらい、もう痛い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 っつってリアクション芸人かおい。違うやん、ファールを誘ってはんねん、あの人。そうやろ。で、ファール取れたなと思ったら、さっきまであんな痛かったのくせに何事もなかったように普通に走り出すんですよ。立ち直りの速さ、女の失恋かおい。一緒にすなや。違う、いや、サッカーおもろい、サッカーおもろいんですよ。スーパーゴールド見たことありませんよ、ニュースやってたりするの。あんな見てたら面白いし、こっちもサッカーやりたくなるじゃないですか。あのおもろいんですよ。なんでサッカー守らなあかんねん、俺が。悪口言いたいやん、俺は。いや、お前サッカー守れよ、お前が。今やばいで、お前。野球ファンからもサッカーファンからもめちゃめちゃ嫌われてるから、やばいから、お前。もうなんとかしてよ。こいつね、一人っ子なんですよ。いや、お前は自分で守れや。お前はお前で自分で一人で守れや。なんやねん、ちょっとお前言ったあかん。もうスポーツみんな。スポーツ見るし、言うな、お前は。もうみんなし、言うなし。あ、じゃあこれは、これスポーツじゃないんですけど、あのめちゃくちゃおもろいなって。あ、違う話しましょう。水球って知ってますか？それもスポーツや。萌えはどう、プリンセスに言えた。